息してる時ね、呼吸をしてる時にどっち吸ってるかどっち吐いてるかなんて分かりませんよね。アウトプットしてる時とインプットしてる時がほぼ同時に起きてるんですよね。あとは自分のやりたいことがはっきりしてるので、それ以外はやらないっていう、こう捨てる技術みたいなのもあるってことですよね。やっぱり個人でいきなり仕事を取るのは難しいと思います。もっとプライベートでも付き合えるような人たちをした方がいいんじゃないでしょうかね。皆さんこんにちは。本田健の人生相談ディア健ナビゲーターの小林まどかです。それでは早速人生相談の続きからご覧ください。それではラジオネームあきらさんです。質問をお願いいたします。はい、健さん、まどかさん、ありがとうございます。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。お願いします。質問はですね、非常にいろんなアウトプットとか忙しい中されている健さんのその集中力とですねスピード感の秘密は何なのかということです。で、自分は去年からコロナのこともあって結果ですね、こういろいろ自分のやりたいことで仕事を変えたりとか、やろうと思うプロジェクトとかですね、いろいろこう自分のやりたいと思うことを立ち上げて進めてるんですけども、なんか最近はすごくそれが詰め込みすぎて、時間がなくなったりとか、なんか思うように、進むことが少なくなってる感じはすごくします。で、一人ではなかなか動かせないので、スタッフとかいろいろ、ね、人にお願いすることも増えてるんですけども、なんかまだそこがすごく上手じゃないのかなと思ったりもしています。で、いろんなそのセミナーとか本田健一の執筆とかじゃなくても、海外の、外国の勉強とかですね、こういろいろインプットとアウトプットをすごく続けていける、で人をいろいろ巻き込んでいける、その検査の秘密をぜひ知りたいと思いまして、よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。多分皆さんはね、宿題をやったりとか仕事をやってるイメージで捉えてると思うんですよね。で、僕にしてみればもうこの20年もっとかな、全部遊びなんですよ。だから例えば皆さんが料理が好きで、さあ料理を何作ろうかなとかっていうのと同じように本を書いたりしてるし、中国語も僕としたら趣味の時間ですよね。今毎日1時間30分か1時間先生プライベートでついてもらってるんですけど、それはすごい楽しい、趣味の時間ですよ。で、これも言ってみれば、趣味っていうとちょっと皆さんに申し訳ないんですけど、皆さんの質問をどの角度から来ても僕の中で僕の美学で綺麗に上手に返して、どういう角度から聞かれてもすごく役に立つような話し方をするっていうのも、これも僕のなんか楽しさの喜びの一つなんですよね。で、昨日というかさっきまで原稿を書いてて、2時間前にちょうど提出したんですけど、この7月に出る大和書房さんの、不安の時代をどう生きるかっていう本、これはこれでその僕の中のずっと、蓄積してきたそういう、こう不安とか心配とかに関してる体系的なことをまとめて、自分が面白かったんですよ。そうか、不安って霧なんだって。でも心配っていうのは特定のことをその心配してるんだなって、不安は漠然としたところとか、そういうのが本書いてるうちに整理されていくんですよね。そうすると僕の中ですごい気持ちがいいっていうか、何とも言えない幸せ感に感じるんですよ。だからアウトプットしてるインプットしてるっていう意識が、ね、ないんですよね。息してる時ね、呼吸をしてる時にさあ吸って吐いてって、深呼吸の時はするかもしれないけど、普段どっち吸ってるかどっち吐いてるかなんて分かりませんよね。てか、あんまり意識しない。それと同じように僕は気がついたら吸ってて、気がついたら吐いてるって、アウトプットしてる時とインプットしてる時がほぼ同時に起きてるんですよね。なので昨日はマレーシアの人たちと話をしてたんですけど、マレーシアを中心とした20カ国の人たち、だからインド系の人たちが結構多かったんですよね。で、雑談とかも含めて、マレーシアがロックダウン入ったとか、インドは結構大変だったけどちょっと落ちてきたとか、親戚の人が亡くなったとか、そんなリアルな話をしたら、それをちょこっと記事に書いたら、またそれがアウトプットになるわけでしょ。だからそういう形でインプットとアウトプットが呼吸のように行われているから、多分皆さんからしたらどんだけ寝てるんですかって言われるけど、もうたっぷり寝てますし、昼寝もしてるぐらいだから、だからこんなプクプクしちゃったんだけど、それ置いといて、とにかく自分が本当に面白いと思うことしかやってないんですよ。でも逆に言うと、今お手伝いさんにも来てもらってるし、今日は運転手が来て家族を東京に連れて帰るんですけど、そういう意味で本当は僕がやるべきことを誰かプロの人にお願いしている。で、今、この後10分後からアメリカ人で僕のスタッフの、ビデオを撮ってくれる人と一緒にドイツの会社で契約してる、ものと、あとスイスの会社のやつをやるんですよね。そういう意味でその、楽しいことがいっぱいあるんですよ。だから
あのなんか野球、友達と約束してて野球で4時ぐらいまで会って、その後あの公民館でその卓球やろうねみたいな、そういう感じの感覚なんです、うん、だからなんか忙しいとかアウトプットが大変ですねとか、そういうの一回も思ったことないですね。ユンさん、もともとそうやって来られましたか？ずっとそういうふうに。だからもうこの25年ぐらいはそうですよね、うん、はい、だからそれは途中でそういうふうに切り替わったっていうのと、あとはやっぱり自分が得意じゃないこととか嫌なことをどんどん人にお願いして、でそしてそれが上手になったってことと、あとは自分のやりたいことがはっきりしてるので、それ以外はやらないってい う, こう捨てる技術みたいなのもあるってことですよね、うん、それの複合だと思います。でそしてお金もあるから、あの高い人でも雇うことができるわけですよね。だからその一流の人を雇ったら仕事も早いし、あの昨日も大工さんに棚作ってもらったんですけど、僕が言った通りにバッチリ作ってきたんですよね。でそういうあの人を雇えるのか、自分で作ってたらすごい時間かかりますよね、まあ、それ趣味でやるんだったらいいけど、まあ、そういう意味では一流の人たちと仕事できるようになったらもっともっと楽しくなりますね。それはミュージシャンでもそうじゃないでしょうか。なんかやたらと音を外したりだとかするやつと一緒に歌うのと、もう完璧に合わせてくる人たちとやるっていうのを考えた時に、やっぱり一流のオーケストラの あのあれ棒振る人たちではすごい楽しいんじゃないかな、うん、そんな感じです。ありがとうございます。けどあの今日の話を聞いて、あの今 の, あのアドバイスもそうだし、あの他の方がされていたその、まあ、プランをやっぱりちゃんと作るというか、なんかそれもすごく大事なことだなと今日気づかされたの、ね、やっぱり捨てなくちゃダメなんですよ。アキラさんは好奇心が旺盛だから、はい、何でもやっちゃいたいタイプでしょ。はい、そうだから、そのうちやっぱり人間ってできることとできないことがあるんですよ。はい、うん、だからそのできないことはバッサリ捨てないと。僕も好奇心が旺盛だからゴルフとかやってみたいなと思うけど、ゴルフ行ったら一日潰れちゃうんですよね。はい、うん、だから今は少なくともやらない、うん、うん、っていう風な選択をしてるから、土日土日の時間があるわけで、これハマったら、ね、はい、僕すごいハマるタイプだから結構時間を失うと思うんですよ、うん、はい、そうだ、例えばだから自分が面白そうだと思ってもこれはやらないとかっていうのをある程度決めとかないと。お酒飲む飲まないってことも、僕はお酒飲まないから、そのだらだら時間過ごしたりだとか酔っ払って原稿書けないっていう時間がないんですよね。中田明宏さんもそうです。お酒飲まないからずっとシラフだから原稿あんだけ書けるんですよ。だから別に僕は飲まないからいいけど、あのお酒が好きだったとしても原稿のためには優先するかもしれませんよね。だからその、はい、あの何を選ぶのかも大事だけど、何を捨てるのかっていうのも結構大事だと思います。ありがとうございます。あの本当に気を広げすぎてた感があるので、あの捨てることを考えます。書き出して、これは少なくとも僕のね、あのアファメーションは、やらないっていうのはちょっと寂しすぎるから今はやらないっていうふうにするんですよ。あ、はい、そうするとね、ちょっと気持ちは残るけど、なんかちょっと捨てられるんです、はい、もうこれ捨てるは無理みたいになっちゃうからね、はい、いや、そういつもね、無理な物も結構残りしがちなことが多いので、そうそう、だから今はとりあえず捨てるっていうのはどうでしょうか、はい、で実際捨てる、やってみます。はい、はい、質問どうもありがとうございました。ありがとうございます、はい、ありがとうございました。それではラジオネームリンさんです。質問をお願いいたします。はじめまして、まどかさん、けんさん、お世話になっております。はじめまして。ですね、私は助産師と整体師をしているんですけれども、普段こう1対1個人と の, せあの、まあ、接客というかお仕事なんですが、今コロナ禍でこう母親教室とか、まあ、お母さんたちの妊娠出産のサポートがなかなかできない状況で、まあ、企業さんとつながって妊活、妊娠、育休中などのサポートをしていきたいなと思っているんですね。でその、まあ、一個人としか関わったことがない自分が企業と関わっていくっていう仕事を進めていくのに、こう心持ちですとか準備ですとか進め方というんですかね、それがまだ全然分かってないような状況なので、どのようにその個人から企業への関わりを進めていくかっていうのを質問したいです。なるほど。まずね、やっぱり個人でいきなり仕事を取るのは難しいと思います。はい、っていうのは営業のチャンネルも違うし、はい、その人事のどっかが最終的に決めると思うんですけど、やっぱそういう企業として付き合って大丈夫なような人たちに派遣してもらうっていう風なのを取ると思うんですよね。だからいきなりフリーランスの人は多分雇わないと思います、はい、実際のところは別ですよ、ちゃんとしたところはね、はい、うん、でドクターならね、まだギリギリ OK かもしれませんけど、その、はい、助産師さんっておっしゃいましたっけ。はい、そうです、はい、助産師さんを雇う意味があんまり大企業としてはあんまり、ま、
ない、あるいはあるとしてもそういうあの病院と提携してその病院が派遣してくれるんだったらいいと思います。はい、助産師の人がいきなり行ってあの仕事をうまく振ってもらうっていうのはちょっと現実的には難しいんじゃないかなと思いますね。まあ、知り合いとかね、はい、すごく親しくなったんですよ。はい、はい、なるほど。うん、だからその企業向けってやっぱりそのステップを踏まないといけないんですよね。はい、というのはその企業の担当者からしたらね、その問題が起きたら一番まずいわけですよ。そうですよね。そうだからやっぱり、まあ、ドクターならギリギリですけど、それでもやっぱりそういう会社でそのずっとやってきたドクターを選ぶと思います。はい、その方が失敗がないでしょ。そうですね、確かに。うん、だからお医者さんの方が信頼もあります。まあ、お医者さんの方がというよりはそういうあのことやってるドクターの方があの安心っていうか、あの人事部の人ってね、失敗したくないんですよ。だから社員に役に立ちたいとは思うのが2割、やっぱり失敗せずにこなしたいっていうのが8割っていうのが仕事の力学です。はい、だから人事部に知り合いがいたりだとかだったらありえるかもしれませんけどね。はい、病院と提携してそういうとこから派遣されるんだったらありだと思いますけど、いきなりフリーランスで入るっていう仕組みにはなってないと思います。まずはなんかその人事をされてるような方たちとコミュニケーションが取れる、まあ、場所に参加してみたりですとか、そういう縁を作っていくところが大切です。そうですね。あとそのメニューがちょっとよくわからないんですよね。はい、例えば月に5万円とか10万円でカウンセリングってことですかね。そうですね。あの社員さんたちのメール相談で、あのまあ、普段の悩みですとか妊娠出産に関わることですとか、うん、あの相談を受けたり、うん、あとはセミナーでその社員さんたち向けに妊娠中の体のケアですとか、まあ、そういう方たちが社員でいらっしゃる時の周りの社員さんのサポートを、まあ、そうするとね、相当大きな会社じゃないとダメですよね。100人ぐらいの会社だったら妊娠してる人が大体少ないかもしれないから。そうですね。はい、で基本的にはそういうサービスはもう大企業の中にあると思うんですよ。だからそれに新しくその売り込んでいくのはちょっと難しいかなって。それよりは個人でやる方が何倍も早いし簡単だと思いますよ。はい、あ、なるほどね。うん、じゃ今のその個人の仕事としてやってる部分を、まあ、幅広くというかもっと拡大できるようにというか進められるようにした方が、まあ、今の自分だったら的確かなっていう。そうですね。そうで、あんまりね、うん、大企業の人と働いて幸せそうな人に見えない。あ、そうなんですね。そう、あのそのルールとかそうなのになったらめっちゃ面倒くさくなって、どっちの方を見て仕事してんだよって気持ちになるんじゃないですかね。ああ、なるほど。まだ未知の世界だったのでどうなんだろうなっていうところ自分の保身ばっかり考えててね、この場合はどうなんですか、はい、の場合どうなんですかって、どうでもいい重箱の、ね、隅をつくようなことばっかり質問して、ああ面倒くさってなるかもしれませんよ。あ、なるほど。企業のこと知らないのでそういうこともあるんですね。そうで、そういうのをちゃんと紙に書いて何回も何回も出てきたり来たりとかっていうのが得意な人じゃないと基本的に難しいと思います。はい、あ、なるほど。うん、だからそんな面倒くさいことをやって自分の生命力エネルギーを失うよりは、本当に、はい、あのリンさんのことが大好きでリンさんに相談に乗ってもらいたいっていう個人、はい、あるいは、まあ、あの自分で会社を経営してる人でもいいじゃないですか。はい、もっとプライベートでも付き合えるような人たちをした方がいいんじゃないでしょうかね。わかります。ありがとうございます。はい、自分のやりたいことをもうちょっとまとめてあの整理してその方にも進めていきたいと思います。はい、ありがとうございました。質問ありがとうございました。はい、はい、続いてはハッピーライブラリーです。皆さんが人生を幸せにより豊かに過ごせるための特別な一冊を、ご紹介しています。まずはリスナーの方です。ラジオネーム香里さん。私のおすすめはデビッド・クレーバー書、ブルシッド・ジョブ、クソどうでもいい仕事の理論という本です。ブルシッド・ジョブとは、本人でさえ正当ができないくらい完全に無意味無必要で有害でもある有償の雇用の形態であるが、本人はそうではないと取り繕わなければならないように感じている仕事のこと。この本のすごいところは、ブルシッドジョブを単純になくせば社会がより良くなる、社会がより良くなるということではないところです。間違いなく自分の仕事の捉え方が変わると思います、ということで、お送りいただきました。そしてケンさんの今回のおすすめの一冊教えてください。はい、
チャット&メールの無駄ミスがなくなるストレスフリー文章術、山口拓郎さんって方が書かれた本です。はい、この山口さんとは健さんはもう前からお知り合いでいらっしゃるんですか？そうですね、ご夫婦でお付き合いがあるんですけど、なんか続けて文章術の本なんですけど、僕はやっぱり、ね、文章を習ったことがないから、はい、やっぱりそうプロ の, この山口さんもすごいしっかりしたジャーナリスト出身の方なんですけど、そういう風な方の本はやっぱついつい買っちゃいますね。あ、うん、でそしてめちゃくちゃ線を引いて、あ、なるほどなるほどなるほどって言って、早く文章が上手くなりたいと思って一生懸命勉強してるとこです。もういや、もうね、何十冊も書いてるんですけど、その専門的なそういう教育を受けたことがないから、あの逆算して、そのあ、やっぱり自分のこういうのは正しいんだなって逆に思うことっていうのも、そういう参考書を見て健さんあったりしますか？ あります。知らないけどなんとなくやってたってことも結構、お、なんかできてたぞみたいなとか、あ、こんな知らなかったとか、作家なのにとかっていうのはよくありますね。はい、ぜひこちらの本も皆さんチェックしてみてください。このコーナーではあなたからのおすすめの一冊も募集しています。dearken@ioffice.com までお送りください。以上、ハッピーライブラリーでした。それではケンさん、今日の名言をお願いします。発見の旅とは、新しい景色を探すことではない、新しい目を持つことなのだ。マルセル・プルースト。本田健の人生相談、ディアケン、いかがでしたでしょうか？ケンさん、このエンディングではね、ちょっといつもとは思考を変えて、ケンさんがその執筆している時の何かルーティンみたいなのがあるのかなとか、あと決まりとか、それからよくバックに流している BGM があるのかなっていうのをちょっと気になったので伺いたいんですけれど、なんかそういうお決まりセットみたいなものってあるんですか？うん、僕はできるだけいろんな環境を作るようにしてるんですよね。なのでこう、例えば机でも材質も変えたり、上下にこう伸びるような机にしたりだとか、うん、まあ、でも共通してるのは緑が、ま、窓から見えるっていうことと、あとは、音楽は、まあ、それぞれまたいろんなスピーカーに凝ったりだとか、それぞれの部屋でまたちょっと違うものを置いてるので、こうクラシックが綺麗に聞こえるその部屋もあれば、もう少しちょっと、まあ、ロックンロールまでいかないけど、ちょっとロック調なポップな感じの聞くこともあるし、夕方になってくるとジャズに変えるんですよね。だからそういう形で、その深夜とかなんか乗ってくるとジャズを結構大きな音量でかけてあったりだとかっていうのをしたりしてます。それは執筆している最中のその内容とか、その時の文章のトーンみたいなのに合わせて音楽を選ぶっていうよりも、もうそうやって時間帯でも健さんは、あ、この時間帯だからこういう音楽だなっていう感じにしてるんですか？じゃあ、まあ、それはその時によりますよね。ちょっとなんか気分がいまいち乗ってらない時には、もう少しこう自分の気持ちが乗っていく時だし、逆にこうふわふわふわっと、例えば3000人の前で公演した後って気持ちがふわってなるでしょ。そうするとバッハとかモーツァルトとか、ちょっと静かなテンポのやつを聞いたりだとかっていう、まあ、自分の気持ちを上げる時と、逆にちょっと静かにする時とっていうのでも分けてますよね。あと香りも結構いろんなアロマを、違うブランドのアロマをそれぞれこう炊いたりとかしてます。まあ、確かにこのディアケンで、それこそ今こうやってオンラインですけれど、うん、実際にね、一つの部屋の中で収録してる時って、ケンさんミストとかでもちょっと収録の合間に気分変えようって言って、柑橘系のフィルね、はいはいはい、使ってくださったりしましたよね。はい、そういえばね、うんうん、確かにパッてこう雰囲気が変わるし、気持ちも変わるんですよね、香りもね。そうですね、そうそう、だからやっぱ五感に訴えるような感じのことをするのすごい大事だなと思いますね。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。さて、本田健オンラインサロンでは毎月980円でサロンメンバーのみが視聴できる健さんのオンラインセミナーや、特別ゲストとの対談動画など様々なコンテンツを配信しています。現在はオンラインサロンメンバーを対象に、毎月抽選でこのディアケンの質問者も募集しています。そして4月からはヒマラヤアプリで、収録後にケンさんと私のトーク、ディアケンのこぼれ話以外に、毎朝ケンさんの一瞬で人生が変わる名言を、そしてボイシーでは毎朝本田ケンの1分間コーチングも配信します。毎月1冊、本田健の書き下ろしの新刊が届く本田健書店や、最新情報に関しては公式ホームページや LINE アットなどで配信していますので、ぜひご覧ください。それでは健さん、今回もどうもありがとうございました。ありがとうございました。
いつかそよ風が教えてくれた魔法の国サトゥーの話、そこでは誰もが魔法使い、世にも不思議。